どうも、ベッキムです。いつもご覧いただきありがとうございます。今日も日本物を張り切って紹介していきたいと思います。今日7月14日なんですが、実はベッキムにとって非常に大事な日なんです。7月14日というのはですね、今から遡ること大体50年ぐらい前に、この日本という呼称が閣議決定された日なんです。ベッキムがいつも、紹介しているこの日本物の呼び名がついたと言っても過言ではない重要な日なんです。今後も、やはり日本物をですね、たくさん紹介していきたいと思っております。グルメですとか、スポットですとか、あとはですね、職人の技みたいなところもですね、紹介していきたいと思っております。今後もこのもののふチャンネルをぜひ応援していただきたいと思っております。ぜひ今後ももののふチャンネルをよろしくお願いいたします。そして、チャンネル登録も忘れずによろしくお願いいたします。それでは、See you!